づかなかった。水の2本目になってる。それバランスを考えてなかった。適当に取った用具がこれだったっていう。あれ、それ何ですか？バージョン D。フォルティセーフティバージョン D。ラケットの方の？ラケットです。まあしょうがない。これからばらけさせていきます。すいません。てなわけで、フォルティスバージョン D です。いきます。セーフティーよりかは多分飛ぶんだけど、なんだろう、ボールがすごい揃っちゃう、揃っちゃう、揃っちゃう、安定しちゃう。普通の FT の方がなんかもっとうねるようなボールが うおーっていうような、こう飛び上がるようなボールになるんだけど、こっちの方が若干弾むんだけど揃っちゃう、安定しちゃう。だから自分はすごいやりやすい、気持ちいいけど、 FT に比べると相手も取りやすくなってるかもしれない。その代わりね、こうアホみたいにね、スイートスポットは広いのよ。どこで当たっても同じぐらい弾む。いい音するね。こういう広いラケットは、まあブロックの時だよね、特に変なとこ当たっちゃったりとか、はい、ブロックの時、わにものすごい安定。こう当たり損ないがないんで、あんまりどこで当たってもよくいい。あ、おい、だからあら、なんか当たってんのに安定しないなとか、そういう人はもしかしたらこういうラケットの方が、うん、ちょっとフォア前にさ、ストップもらっていい？で、こう特に台上ってこうおっとっていくじゃん。そういう時ってドライブ以上になんかどこで当たってるか分からないよ、あれって。で、これ台上ミスする人ほどスイートスポット広い、こういうラケットの方が当たり損ないがないから、どこで当たっても同じ厚みしてくれる。こう、とっさの場合の時、おーっとっとってなる時に、そういう意味ではフォルティス FT より弾むんだけども、もうちょっとレベルを下げて中級者、まあもうちょ、ね、大島選手、大島くん使ってますけども、トップ向けでもあるし中級者にも優しい、うん、はい、カウンター、これカウンターもそうよ、とっさに来るから、そう、スイートスポット大事。はい、おお、おお、とっさ、とっさ、で、結構 FT に比べると弾かないから、FT の方がもっとカーンって弾かないくて、ちょっと食うから、そういう意味では柔らかく返しても OK。 その代わり多分ね、ガツンって
ていくのは向こうの方が点数になると思うんだよね。柔らかく取れるから多分、はい、もう一回ミドルください。ミドルに打球点を落としてもいけると思う。おお。ショートでもさ、この辺ってほら、はい、ラケットがこう動いてばらつくじゃん。そういう時に変なとこ当たってとか飛んでっちゃったりとか落としたりとか回転食わずに落としたりとかするんだけど、こういうラケットの場合はこうミドルが強い。どこで当てても安定的に弾んでくれるんで。おお、今のも今のは多分打たれるけど、その後あんな甘いボールはで安定するからね。ラリータイプと台上もしっかりカバーしたい選手がやっぱこのスイートスポットの広さと、まあもちろん一撃もあるんで。うわ、飛ぶな、これは飛ぶな。持っていけるでしょ。そうだ。うわ、一撃ももちろん打てるんで、7枚5番ですし。ただその癖玉みたいなものがないから。あ、癖玉好きな人と嫌う人もいるから。わっ、吹っ飛んだ。ああいうミスする人よ、いわゆる必要なのに、こういう。おわ、ナイスボール。安定してますね。はい、とりあえず安定を。まあ何かっていうとフォルティスより高いっすよ、値段は。そりゃ一級だフォルティスよりは高いけど、そのスイートスポットと安定感っていうのにお金を払ってると思っていただければね。フォルティウス安くていいボール出ますけど、やっぱねハードル高いね。あれはこっちの方が弾むくせに向こうの方が使いづらい、使いづらい。いいボールは出るけど、やっぱちょっとストライクゾーンで打った時はいいんだけど、それ以外が外した時のなんか飛ばなさ加減みたいなのはあるんで、そこの安定感にプラスいくらを払ってバージョン D にすると。まあだからね、大島くんが使ってるからこっちの方がすごいとかこっちの方が飛ぶとかそういう風な考え方じゃなくて、まあ2つあって、ね、D の方にはそういう繊維、新しい繊維が使われてそういう安定感をプラスしていますよ。けど威力とその荒々しさはあっちのがありますよって、そういう考えでやった方がいいかな。まあこの荒々しさがなくなったっていうのは大島くんも言ってたんで、多分一発は向こうの方がいいですって。一発はで決まるのは向こうの方がいいけど、けどね、一発で決めたって1点なのよ、ね、安定感で取っても1点なのよ。じゃあ安定的に5ゲームでいっぱい点数取れるのはどっちかなって思ったときは、まあ自分がどっちのタイプだかっていうのは考えてもらって、まあこっちの方が俺は勝ちやすいかなと思う。